進学生時代の時にお金が足りなかったんですね。で、3分の2はアルバイトで行ったんですが、3分の1は足りないわけで、それはね、祈りで行けって言われたんですね。で、祈りで行く場合においてもですね、一つ原則があって、足りないことは人に言うなと。で、どうしてそうなのかっていうとですね、主が具体的にどう働くかあなたが体験しないといけないと。それでね、言わないで祈ってたんですね。そうしましたらね、まあ、次々と答えられるわけですよね。ところが、答えられるときはだいたい所持金100円とかね、そういう感じ、ゼロのときもありましたね。そういう段階だったんですね。それでね、ちょうどね、ママ市教会に行き始めた頃で、そしてね、お金もなくなっちゃったん。そしてね、まあ歩いて帰ればいいんだけど、歩いて帰ると目黒の進学校もね、かったるいんですね。大変なんですね。そしてね、夕ご飯もないと。そういうような状況になったんですね。それで私、祈りながらですね、そしてぐずぐずしてたんです。それでみんな帰っちゃって、学生会だけになっちゃってですね。で、学生会がフォークダンス始めたんですね。それで、秋元さんも入りませんかとかなんか言われてですね。いや別に入るつもりはなかったんだけど、帰れないからね。しょうがないと思ってね、入ったんですね。そしたらね、その時に、なんか役員会やってたみたいなんですね。そしてね、役員会やって、一人の役員がやってきてね、フォークダンスやってる私を見つけてね、こう手招きしたんですね。それでね、私、なんかと思ったら、こう言われたんですね、役員会で、キャンプがあったんですね、夏のキャンプ。夏のキャンプの出席した新学生においてはですね、お金を返すっていうことに決まりましたと。だから、あなたにお金を返します。私ね、その後、ママ市にいてね、ママ市の牧師までになったんですが、そんな話聞いたことない。でもその時はね、そう言われてね、支えられた。もう滑り込みね、セーフでしたよね。それとともにね、その後まだ、万橋教会にいてですね、まあ、今度いろいろ奉仕し始めた後ですけども、どういう状況になったのかっていうとですね、お金がなくなっちゃったと。それでね、歩いて帰りゃいいんだけど、遠くてね、ちょっと大変だなと思ったんですね。それでね、そこにいたんですね。で、夕方になってね、みんないなくなっちゃった。そしたら数人ね、祈祷室でね、祈る人がいて、それに混ざってね、祈ることにしたんですね。そしてね、ちょっと祈りつつね、神様、助けてくださいって祈りつつやってたんですね。で、そうしましたらね、5時頃かな？万橋教会、その当時ね、パンをね、売ってたんだよ。そしてね、そのパンがね、あんまし人気なくて、だいぶ余るんですね。そしたらね、その係の人がね、それいっぱい持ってきて、これ食べてくださいとかなんか言ってですね、その時ほどそのパンが美味しかった時なかった。もう食べ放題ですよね。夕食できちゃった。ブレザード。そしてね、問題はね、帰りの電車賃。ちょっともう高円寺からね、目黒遠いんですよね。で、具体的にね、祈っててね、ああ、もう可能性はないなと思ったんですね。そしたらね、聖霊が言ったんですね。あなたのカバンの下にこうカバンの底がありますよね。そこをね、開けてごらんなさいって言われた。それで自分のカバンをね、取ってね、そこをね、開けたんですよね。それはゴミがいっぱいありました。で、その間にね、100円とかね、10円とかね、お金がね、あったんですよね。で、帰るお金のね、2、3倍のお金がね、そこにね、じゃりじゃりとあったのです。そしてね、私ね、そのお金でね、帰ることになったんですね。だから訓練だから、追い詰められちゃうんですよね、いつもね。でも、その度ごとにね、主が与えてくださって、その主の現実性と恵みとね、祝福っていうのをね、体験いたしました。